に帰られましたら、車の中を整理、上陸されるまで、なおかつ買い物のため、ご固定いたします。また、空港町、帰れる際には、エレベーターの押しを覚えてください。なお、車のエンジンは仮にのし柄まで、全然しないようお願いします。繰り返し、車の運転者、皆さんのお客様へご案内いたします。ただいま、15班出入り口のドアを開放しております。4番の交差口より、お早めに15班車の方へお帰りください。